どうもご無沙汰してます。いやー、僕ねこのコーナーようやく終わった思ってたんですよね。気抜いてましたよ。まあまあそんなことね言ってたら始まりませんので、とりあえずね、まあ久々ですけれどもちょっとやってみましょう。今週菊花賞ですね。はい、意外とね京都って末脚勝負になりそうな感じなんですけれども、天皇賞の3200もそうですけど、意外と後ろからで届かない、気づいた時にはもう前がゴールしてる。ですから多少ね前に行く馬が多かったとしても、やっぱ狙いはそこやと思うんです。でね、今週、まあ、今日ね木曜日ですけれども、僕でずっと立冬にいたんですけども、日曜日の京都競馬場からその後立冬に入ったんですけども、日月火水を飛ばして木と大雨ですよ。馬場がいいはずがない。ということは後ろから来る組っていうのはやっぱり届かない。なんだかんだで前が出てもそのまま残っちゃう。でね、うってつけなのはやっぱりこれですよ。本命ダンビュライト、なかなか勝ちきれないですけどね。デビュー戦の1勝しかしてないんですけども、それでもやっぱりね、皐月賞3着、ダービー6着、実績、実力、やっぱり世代がね上位なんですわ。切れる足がないっていうところがこれまたミソなんですよね。決め手に欠けてるからそういう末脚勝負で負けちゃうんですけれども、だからこそこういうね菊花賞、スタミナ勝負、こういうところでね出番が来るんじゃないかなと。で、対抗に奇跡、夏の上がり馬ですわ。ようやく体がしっかりしてきてラストの足を使えるようになりました。まあ、これね多分人気するとは思うんですけども、切れ味勝負っていうところで届かないんじゃないかなっていう思いもちょっとあります。で、対抗です。気づいたでしょうか。本命対抗ルーラーシップと思いますよ、ね、黒三角クリンちゃん、もうスミレステークスぐらいのレースをしてくれたら多分こいつは副賞圏内に入ってきます。なかなかねこう逃げたい気持ちはね陣営もあるんですけれども、なんせ点の足がないから行かせてもらえない。ですからやっぱり距離が長いんで、みんなさすがにね控えるところは控えると思うんで、万が一もう花もしくは2番手に行かせてもらえたら、これぐらいのチャンスがこれぐらいになります。で、あとですよ、初参加部にねウィン・ガナドル、サトノアーサー、ベストアプローチ、アルライン、まあちょっとね僕にしてはちょっと固めの予想かなと思いますけどね。で、ミッキースワロー来ます。で、まあ外のクロニクルもちょっと落として人気質なところをちょっと落として勝負したいと思います。これまたこの秋続くんですかね。